よく優しい人って言われるんだけど、私は優しいんじゃない。怒ったり、悲しんだり、苦しんだり、そういう感情を表に出さないことが人より上手なだけ。相手が悪いって思うより、自分が悪いって思う方が楽だから。よく優しい人って言われるんだけど、私は優しいんじゃない。怒ったり、悲しんだり、苦しんだり、そういう感情を表に出さないことが人より上手なだけ。相手が悪いって思うより、自分が悪いって思う方が楽だから。